キは下がっていろ。ヒロ、イズミ姉さん、これでもう逃げられない。どこへ行ってもその呪詛が行き先を教えてくれる。栗山さん、今日のところは帰るんだ。また日を改めて話をしよう。はい。追うのか。ああ、やめい。なあ、ヒロミは幸せってなんだと思う？一人一人捉え方の異なるものだからこそ、何であるかなんて言い切れるものではない。ただそんなことを理屈で考えて自分の気持ちを偽り続けている限り、真の幸せなんてものを感じることはできないんじゃないか。通じない大人は面白くないよ。冗談で済むレベル超えてるだろう。着替えてこい。いや、失敗失敗。ったく。それで何の用だよ。いや、いろいろとあったみたいだからさ、ちょっと覗いてみようかと思って。今更すぎるだよね。ごめんね。Thank you.
泉、あんななっちゃうなんてね。なんだかんだで耐える強さのある子だと思ってたんだけどね。どうして？一人だったからじゃないか。一人だったんだよ、泉さんは。きっとヒロミにも美月にも話すことができなかっただろうし。きっとそうだね。泉はヒロミ君と私で何とかする。だからあなたは今さら母親面かよ。実の姉に使うとは思わへんかったわ。そこら中呪詛の気配でいっぱいやで。なせに盾つく者に対してはちゃんと示しをつけないといけませんから。盾つく者ね。まあ事情はどうあれ、長引いたら長引いた分なせの名に傷がつくんは間違いない。長男と長女の殺し合いやなんてお家騒動以外の何者でもないさかいな。はようケリはつけた方がええ。分かっています。ええわ、うちも行くわ。一応まだ契約中やし、それにいっぺん手合わせもした相手やしな。